フィーリングで最高に楽しんでいきましょう。それでは聴いてください。私忘れなくさ。と見せかけて、ちょっと一旦この空気を楽しんで、この余韻すらもね、余韻すらも楽しむのがオールハウルですね。なんかやってるけど、それでは OK？ 聞いてください。私忘れなくさ。一緒に歌えますか？これがねえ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 なんでこうもねえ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 そっとからねえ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 ちゃんと聞いて幸せになれたねえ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 なんでこうもねえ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 そっとからねえねえねえちゃんと聞いて幸せになれたTikTok を始めて TikToker っていう印象がねあまりにも強すぎて今ここでこんな人数に囲まれてもう誰も俺を TikToker とは呼ばないと思うんですけど、そんな中で、ずっと演技でしかこうみんなに見てもらえなかったところが本当にこの 1,2 ヶ月でちょうどだんだんライブ映像っていうのもみんなに見てもらうようになって、今日もしかしたらそれをきっかけに知ってくれてる子、ここまでの積み上げが全く無駄じゃなかったと言えるこの景色を見て今もう一度言えるのは、
継続が全てです。俺たちやめないからさ。これが大好きで、これがしたくて頑張ってるから、ぜひハッシュタグオールハール550で少しでも応援よろしくお願いします。それではカズくんお願いします。それでは聞いてください。クゾによる女性の調理理論。甘い罠には全く君のせい。踊れ踊れ乱れてはセッション。ボイスさんがこれもお集まりいただきありがとうございます。本日のメニューは苦情による女性の調理理論 in 550。夢が叶う瞬間をしっかり見て一人にしようかなって酔っ払ってどっちだって、いやこの子でこの子で新色で生まれてこない特能の質の草と土よりもアルコール、どれも全部ほっとく。何でも僕のせい、甘い罠に甘って君のせい、苦手なダンスで手を引いて踊れ踊れ乱れてもセッションセッションうらららセッションセッション乱れてもセッション。ごめんねってたってもその言い訳、気持ち聞かれたって君といたいだけ、うずく体中に便利すぎの2文字、恋心ジョニー、未読無視はジョニー、情的なのフェイクフェイク、画面見せられレイスの席でも音楽席でも身を狂ってるゲーム画面恋とフェイス2フェイス、打ち抜くの点検中で君の全て俺にベッドもみたいなのリセット。さあ体揺らしてこうぜ。まずは深呼吸、狙い定めロック、沼は底なし抜け出せぬ快感、これ出した瞬間君だけの俺じゃない俺だけの